行くぞ、新入り。止まれ。何者だ。出番だ。侵入者か。おとなしくしろ。笑わせるな。悪く思うな。何事だ。おい、止まれ。ご苦労様。動くのが倒すぞ。うわぁ、悪くない抵抗はやめろ。作戦通り。さすがっすね。おとなしく。恐れ、ここまで当然の結果だ。で、ソルジャーが何だってうちらの仲間になるの？その人キャリアを捨てるわけ？名前なんだっけ？元ソルジャーだとよ。ああ。名前はクラウドストライフ。武装路線で行くとなれば、プロフェッショナルの参加は不可欠だ。俺は歓迎するね。勝手に仲間にするな。仕事が終われば他人だ。ちょっと面倒くさいやつかな。見た目がいいから許す。始まった。まずは顔、基本でしょ。どうせ俺は基本がなっちゃうね。っていうか出場種目が違う。もういい、それ以上言うな。例えるなら。例えるな。ただの金目当てならここまで来ないっすよね。クラウドさんだって星の未来を思う気持ちは俺たちと興味ないね。ウェッジ。高い金払うんだ。がっかりさせんじゃねえぞ。気をつけろ。どうってことない。クラウドさん、リフトで上に待ってるっすよ。こっちだ。いるぞいるぞ、任せた。勝てる相手。消えろ。
進むぞ。いたぞ、捕らえろ。ここまでだ。どうってことない。走れ走れ。泣く子の腕さえひねるソルジャーといや神羅の番犬。魔王楼は初めてじゃねえんだろ。俺を魔王だまりのブリッジまで案内してくれ。教えたくねえってか。神羅に未練たらありじゃねえか。中堅スタッフかよ。拒否したって意味ねえぞ。もともとお前抜きで立てた作戦だ。魔王楼は建造された時期によって構造が違う。この形式は初めてだが、なんとかなるだろう。せかすなよ。おい、ロック解除。閉めろ。お前、観念しろ。こっちのセリフだ。相手は一人、焦るなよ。集中砲火だ。終わりだ。狙い撃つ。ここまで。お待たせ。さっさと行くぞ。その声響く。集中しろ。パスコードの情報は分派の同士が手に入れたの。あ、分派はこっちか。活動方針で揉めちゃって。はい、ロック解除。気張っていけ。後ろは任せてくれ。駅に向かう場合は駅前広場ではなく裏通りからの道を進んでください。なお、被害状況によって予告なく列車の運行を取りやめる場合があります。繰り返します。こちらは神羅カンパニー対策本部です。駅前の高速道路はさらなる崩壊の可能性があります。近くにいる皆さんは速やかに高速道路から離れてください。駅へ向かう場合は駅前広場ではなく裏通りからの道を進んでください。なお、被害状況によって予告なく列車の運行を取りやめる場合があります。繰り返します。こちらは神羅カンパニー対策本部です。駅前の高速道路はさらなる崩壊の可能性があります。近くにいる皆さんは速やかに高速道路から離れてください。駅へ向かう場合は駅前広場ではなく裏通りからの道を進んでください。なお、被害状況によって朝から嫌な予感がしたのよ。あ、お前には誰も守れない。自分さえもな。
大丈夫？ねえ、大丈夫？ああ。お花、どうぞ。花？うん。お礼、追い払って助けてくれた。何の話だ？じゃあ、出会いを記念して。面倒だな。聞こえてますけど。いらない。まあまあ、そんなこと言わないで。本物のお花、貴重なんだよ。彼女さんにあげたら喜ぶこと間違いなし。いくらだ？値段は相手見て決めるの。あなたはただでいいや。花言葉は再会。警告しておこう。俺は強いぞ。うん、そんな感じするよ。脅しには屈しない。ああ、怖いお兄さん脅しに来るとか警戒してる？ないない、そういう心配しなくていいから。魔高炉が爆発したんだ。あんたも今夜は店じまいして。見えてないのか？やっぱり一回解散。おい、またね。剣を地面に置け。ゆっくり。ここで仕掛けるか。どうってことない。貴様だな、見つけるぞ。こちら始まるぞ。追い打ちだ。終わったな。抵抗はよせ。逃がすか。ここで仕掛ける。逃げろ。追い打ちだ。囲め囲め。逃げ場はないぞ。逃がすか。隙を突く。回すために。じゃあここまで。降下準備完了。出口はないぞ。分水機の前行く。
覚悟はいいじゃん。よしに叩くぞ。逃げろ。ここまで。ターゲット拡大。駅周辺に警備を集中せよ。上から行くのが無難だな。あそこだ。撃て撃て。当たれ。迷っている時間はない。慎重に行け。消えろ。ここで仕掛ける。追い打ちだ。マルク。逃がさない。狙うぞ。じゃあ。進むぞ。ターゲットは住宅街を進行中。道路封鎖と応援を急ぐ。キャッスルか。ターゲット確認。交戦する。それ追い打ちだ。集中して攻めるぞ。一気に叩き込む。そこまで。ここで仕掛ける。追い詰めろ。逃がすな。八番街警備2班、男を追い詰めた。これより確保する。おい、その件は。クラウドさん、来なかったっすね。そんな顔するな。あいつはきっと無事さ。あの身のこなし、見ただろ。ソルジャーってのは、やっぱりただもんじゃない。うん。本気で誘わない？ちょっと。いっぱいしたじゃねえか。え、あ、何してやがったんだ。あ、治安維持部隊がうろついていたからかき回してやった。連中を駅から引き離せたはずだ。余裕な、頼りになるだろ。ふっ、おう、けっ。待て、一つ聞きたいことがある。あ？
見えない敵を見たことはあるか。あ、ローブを着た霧のようなやつだ。それ見えてるし。突然見える。おそらく接触がきっかけだ。シンラの新兵器？ビビって幻覚でも見たのだろう。もういい、聞く相手を間違えた。車両を変えんぞ。混んでるっすね。貨物車なのに。避難命令のせいか。運が回ってきたな。終点スラム7番線に、この列車は1番マコーロ爆破により避難用特別ダイヤで運行しております。車内混み合いましてご迷惑をおかけします。